はい、おはようございます。本日7月23日朝6時43分の相場解説になります。これデイリーなんですけども、久しぶりに移動平均線を表示させてみましたけども、デイリーは完全なね右肩下がりで売り相場に入っているところが見て取れると思いますね。4時間の方見てみましょうか。4時間の方も中央ちょっと右寄りにある109円スレスレの山がありますよね。一番高いところがあります。そこからずっと売り相場に入ってきている、下げ相場になってきているところがわかると思います。そうですね、こうやって見ると、左右対称の、なんですか、ダイヤモンドのちょっと半端なやつが見て取れると思うんですよ。もうこのダイヤモンドっていうのが目に飛び込んでくるようになったらね、ちょっとチャートが見れてきてるなってところでございますけども、でもまあ正確にはね、これダイヤモンドではないですからね。ダイヤモンドの慣れの果てというか出来損ないみたいな感じです。まあそれがね中央に見えると思うんですけども、なんか三尊にあらず五尊みたいなね、五尊か六尊か、なんか中央大きな山にして両側に左右対称に近い形で中ぐらいの山があってちっちゃい山があるみたいな感じが見て取れると思いますけども、まあまあ、下に下がってる右肩下がりが見て取れるかなってことですよね。でこれがね1時間になってみると。なんかその横ばいみたいな感じに見えますよね。だから1時間でエントリーを考えてらっしゃる方は、ちょっとね、見守る相場になってくるんですよ。で、見守る相場ってのはどういうことかっていうと、このブレイクして動いた方向についていくっていつも言いますけども、あれがここから考えていけるんですよね。この収束して今、ボラティリティがちっちゃい状態、陰線も陽線もちっちゃいやつばっかりですよね。ここ、10時間とか20時間、ちっちゃいのばっかりですよね。で、大きいのが出たと思ったら髭を出して結局実践はちっちゃくなってるのが見て取れると思うんですよ。これね、ブレイクの直前なんですよ。こういうのがだいたい相場の7割を占めていって、大きく動くのがトレンドを形成するのが残り3割っていうバランスだと思うんですよね。ですからこの1時間でエントリーする方は1時間を見て、あ、この一つ一つのロウソク足がちっちゃくなってきたなと思ったら、これはブレイクの前兆なんで、で、ブレイクがいつ起きるのかわかんないですよ。この、収束してちっちゃい小競り合いが長いのか短いのか、これは分かりませんけども、私たちの取れる戦略は、ブレイクした方向に後から入るんですよね。ブレイクする直前とかは分かりませんよ。ブレイクした瞬間とかは分かりません。でも、ブレイクして伸びていった方向ってのが確認できたら、そっちの方向に入っていくって戦略が取れるわけですよ。はい、じゃあ15分の方を見てみましょうか。15分はね、さらに横ばいですよね。で、こっちの左側の方には大きい実線も見えるんですけども、右側の方にはあんまり大きい実線、大陰線とか大陽線って見て取れませんよね。だからこれがブレイクの直前なんですよ。で、ブレイクしていくと、大体ね、左側にあるような大きな実線っていうのが連発して出てきますんで、そちらの方についていくという戦略になります。さあ、本日はそういうふうにね、相場解説をさせていただいて、こう見ていくっていうことが戦略になると思います。見ていったら必ずですね、ブレイクした方向っていうのが確認できますので、そちらの方向に、まあ、後から遅れてエントリーを、ね、ロスカットラインを設けてエントリーするってことになります。はい。ということで、今日私がね、追加放送をバシバシすれば、それは、そっちの方向が強くなっているということでもありますし、今日でなくて明日の追加放送が増えれば、そこでエントリーポイントがたくさん見つかっているということになりますよね。これもいつもの私の相場解説のパターンになってきますけども、お楽しみということと、あとはね、私がやるのを当てにするんじゃなくて、ご自身で、考えてね、あ、これ、もしかしたらブレイクが始まったのかなっていう判断をしてみるとかね。で、そこに実際デモでいいんでエントリーしてみるとか、少額でいいからエントリーしてみる。もしくは、相場をまだね、相場じゃない、口座開設されてない方は、自分が紙に書いてね、いくらの時にブレイクだと考えたんで、まあ、エントリーするみたいな、エアエントリーをしてみて練習するのもいいかなと思います。本日はそんな感じですね。面白いですね、やっぱ相場ってのは。